皆様こんにちは。今日はあいにくの雨ですけど、足元悪い中お集まりいただいてありがとうございます。1月がもう27日ってね、結構月末だったので、割とすぐ前回来ていただいた方すぐっていう感じなんですけど、すごくお久しぶりの方も来ていただいて、今日は楽しくまた賑やかにやっていきたいと思います。それでは、まず体を動かしたいと思いますので、お立ちください。では周りの方とぶつからないように離れて、まず前に大きく倒しますね。12345後ろに56788、もう一度ゆっくり大きく体を動かしましょう。12345後ろに56788、戻ります。じゃあ今度横に真横に前にこうならないように背中ピンとして横にぐーっと倒します。で戻ってまた反対側、もう一度真横に倒します。戻ります。反対側、指先をできるだけ遠くに感じましょう。戻ります。じゃあ肩をぐーっと上げてストンと落としますね。じゃあまず姿勢を良くしましょう。それで肩が前に入らないように胸張ってぐーっと上げてストン。もう一度、123456788、もう一度、123456788。じゃあ肩を大きく4回回します。できるだけ根元から12345、後ろに56788、もう一度前に12345、後ろに56788、はい、戻します。じゃあ今度体をギュッとねじるんですけど、腕を体の前にパターンとして反対側の手でグーッと引っ張ります。で顔は反対側ギューッと体を絞るような感じでリラックスします。じゃあ反対側またギューッと絞って、この時緊張ですね。ギューッと絞ってふーっと力を抜きます。で血管がふわーっと開くような感じで、もう一回反対側ギューッと絞って、リラックスの時思いっきりリラックスしましょう。で指先もブランブランします。反対側ギューッとねじってふっとほどきます。はい、じゃあ、首筋を少し伸ばしていきますね。手を後ろに組んで頭をちょっと押さえて後ろの首筋伸ばします。今度反対に、首の後ろちょっと軽く手を押さえてゆっくり後ろに反らせます。口元リラックスしてください。もう一回前に戻します。じゃあまた頭の後ろで手を組んで、後ろですね。ピアノの生演奏を聴きながらゆったりした気持ちで体を伸ばしましょう。戻ります。じゃあ今度はまた首を真横に倒します。で少し手で助けてあげましょう。反対側の手は頭と反対方向にぐーっと伸ばします。であんまりギュッと力は入れなくていいんですけど、イメージで遠くに皮の表面が引っ張られる感じで深呼吸して一回降りますね。反対側また指先伸ばしながら一回深呼吸します。で吐きながら手を下ろします。もう一度反対側、はい、
首を大きく2回回しますね。できるだけこう大きくゆっくりいきます。123456789。反対側。123456789。じゃあ最後仕上げに姿勢を良くするために手を上に組んで、これも肩がこう前に入らないようにまっすぐこう横から見て腕とか耳とかまっすぐになるようにしてぐーっと天井を押さえて降りてきます。はい、じゃあそれで少しこう背が高くなった感じになると思うんですけど、そのままじゃあ口の顔の体操ですね。思いっきり横に前に突き出して横思いっきり引っ張ります。いつもここまでいかないなっていうから前に一度少し早くもっと早くじゃあ縦に今度伸ばしますね。顔眉毛上げて目開けて下が上がってこう縦にビヨーンと伸びたような感じになってください。でふーっと力抜いていきます。もう一度喉の奥も開けます。もう一度で喉の奥開けると自然に空気が入ってくるので、その空気でお腹がパンパンになってるようなイメージで、そうで今音しないで自然に空気入ってきてますよね。それでこう歌うんですね。吸い込まないで喉の奥開けたら自然に息が入ってくる。はい、じゃあ今度唇そう鳴らしてみます。できる方は巻き舌今のねこの唇でも少し声帯ほぐれてきたんですけど、温まってきたんですけど、また声を出していきますね。じゃあ発声練習、実際声出していきます。口閉じてラの音からそうで胸力入ってると音上ずっちゃうので胸を楽にしてで強い音出そうと思うと上ずっちゃうので楽にこの音よく聞いてこの音を出してくださいね。みめまもむだんだん下がっていきます。みめまもむ下がります。みめまも体操でやってみたいに口の奥を広く開けていやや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 
わわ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 わどうぞ。わわわわわわ上がっていきます。わわわわなるにつれてちょっとこの頭の後ろの方にこう声の方向を感じてみてください。うわわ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 どうぞ。うわわわわわもう一つ上がります。うわわわわちょっと厳しかった方もいますよね。でそのままこう中音域歌う感じのちょっと重たい声帯の使い方でいくと上はいかないので、一回軽くしましょう。声をちょっとこうあんまりこう鳴らさないような、実体のないようなっていう声、今何の音でもいいのでちょっと出せますか。鳴らさないでふわふわな声で、それで一回自分の声の限界の上まで行ってみましょう。ファンの音かな。声のね強い方はこれでガーッと力でいてもなるんですけど、弱い方でも上に行けるんですね。声の軽くしていけばこのぐらいの音量でいきましょう。じゃあ半音ずつ上がります。それ今のちょっと1個低いぐらいとかから、ちょっと長いフレーズで降りてきますね。グッとなっちゃわないように軽いままで慎重にどうぞ。上の方までつなげていくんですけど、ちょっと上の方も重くて厳しいなっていう方はちょっと上の方の音で声を軽くしてみてください。そうすると意外に音程が出たりするので、じゃあいやーこの音からいきますね。ちょっともう一回リラックスして胸を開いて、いやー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 一回息吸って、やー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 、じゃあこの音からどうぞ。いやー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 
そうです。はい、じゃあ一回お座りください。はい、では今日の日本の曲は、山口百恵さんの歌でおなじみの「いい日旅立ち」ですね。作詞作曲は谷村新司さんだそうです。でこれ、1978年の曲なんですが、2007年にこう日本の歌100選っていう、こう日本で親しまれている歌を集めた曲集を作ったそうなんですけど、そこにも入って選ばれて入っているということです。で、いい日旅立ちってこういい日なんで、結構結婚式とか卒業式とかでいいイメージの歌なのかなと思われがちなんですけど、結構歌詞の中を見てみるとこうなんか失意の中一人で旅立つみたいな、ちょっと寂しげな歌なので、ちょっとお祝いの席には合わないかなと思います。じゃあちょっとやってみましょうか。一度歌ってみましょう。一人
てますね。ちょっと進み方が楽譜を追っていくとちょっと、ややこしいんですが、1番で、母の背中で聞いた歌を道連れに、1回目は1番括弧で感想ですよね。で繰り返しマークで2番「岬の」を歌ってきまして、でちょっとトゥーコーダとかがあってややこしいんですけど、まずそこは無視して2番括弧に行きますね。羊雲のところ行って、羊雲を探しに父が教えてくれた歌を道連れにで2番括弧に行きます。それで今度感想なしでそのままあーが左ページに戻りますね。左ページの一番下にこうダルセーニョを受けるダルセーニョマークがセーニョマークがあるので、日本ので次に歌ってきた時に、幸せを探しに子供の頃に歌った歌を道連れ、ここでトゥーコーダですね。2全部2で飛ぶところなので1回目の2はこれで2回目ってちょっと印でもつけておいてくれると迷わないかなと思います。あともうメロディーね皆さん知ってらっしゃるようなので、歌えてるんですけどちょっと楽譜ややこしいとこがあって3番だけちょっと違う音程でいって、そこをちっちゃい音符で書いてあります。幸せを探しに子供の頃に歌った、ちょっとちっちゃい音符でタラタラといきますね。で歌おうからは1番2番と同じなので1番2番は聞いたくれたって言葉が3つなんですけど、歌ったっていうのを出すためにちょっと下からこう言ってますのでそこだけちっちゃい音符になります。結構ここね歌いにくかったので、一回言ってみましょうか。3番の歌詞で右ページの3段目から「幸せを」から言ってみますね。1、2、3、4、幸せを探しに子供の頃に歌った歌を道連れに、だいたいいいでしょうか。結構歌った上がって歌って結構ね難しいんですけど音をつかむのがちょっとピアノで弾いてもらっていいですか。じゃあ子供の頃からどうぞ。じゃあピアノだけでメロディーを聴かせてください。結構しっかり下げないと「歌」って入らないと思うんですね。そこをちょっと意識していきましょう。もう一回じゃあ「幸せを」からいきますね。1、2、3、4、幸せを探しに子供の頃に歌った歌を道連れに。今バッチリでしたね。はい、ではもう一回最初から通して歌ってみたいと思います。お願いします。北の空に向かい
皆さんバッチリですね。はい、じゃあこの曲は今日はこのぐらいにしておきまして、じゃあ前回から引き続きになりますロマンティコブルースを言ってみたいと思います。結構ねこの曲も長いんですよね。はい。これは、前回お休みの方もいるので、ちょっと夜になったわ、今となってはもう眠らない、私は歩き回るの、彼が来るまで。私は意識がはっきりしていても、彼の夢を見ていても告白するわ。夜の静けさの中で彼は私の声を聞くでしょう。愛はロマンチックなブルース、それは私の心を殺すブルース。私は日中は彼を忘れたい、でも夜は彼のことを考える。彼がここにいない時さえも私は彼を愛している。こんなブルースは私の心を殺す。毎日、いやもっとそれ以上多く私は彼を愛している。なぜなら私はもはや眠れないから。あなたは、彼は来てあなたを愛するでしょうという。でもその時あなただけが彼を見る、あなただけの瞳で。でもあなたさえ彼がどこにいるのか知らない。夜の静けさの中で彼は私の声を聞くでしょう。愛はロマンチックなブルース、それは私の心を殺すブルース。夜は彼のことを考える。彼がここにいない時さえも私は彼を愛している。それは私の心を殺すブルース。毎日、いやもっとそれ以上多く私は彼を愛している。そしてもう少しすれば私はもはや彼のことを愛さないでしょう。最後にこう割と吹っ切れて終わるんですけども、じゃあ行ってみましょう。これは繰り返しとかこうややこしいことがなくて、そのまま楽譜通りですね。最初に日本語のと書いてあるところ日本語でいきまして、後半からちょっとイタリア語を入れてみましたので、これでいきたいと思います。じゃあお願いします。聞こえてくるの忘れられたあの歌、今も私の胸に二人の恋が消えた今でも胸を締める歌、タバコの煙を見つめて歌った
初の方低いのでつい油断してると急に高くなりますよね。もうすごく音域広くていろんな音が出てくるのでいつでも切り替えられるように、まず最初すごく低いんですよね。聞こえてくるのきら、でここだけ4分の4で、その後4分の3拍子になるのでなんかそこも難しいかな。なんかついついこうね4分の4に慣れちゃってるので3拍子の時に少し、なんか123 4拍目があるような感じになっちゃうところがあるんですけど、じゃあちょっと練習しましょう。まずいきなり、前奏が終わって伴奏なくなるんですよね。ここは無音になるので歌で聞こえてくるの忘れられたあの歌、ここがこう最初のね決めのとこなのでここをこけないようにちょっとピアノでじゃあラソラって弾いてもらっていいですか。一緒にどうぞ。聞こえてくるの忘れられたあの歌、そうそう、結構ねこの低いの難しいんですよね。これつい頑張りすぎると音上ずっちゃうので静かに胸響かせる感じで聞こえてくるの忘れられたあの歌、でこうぐっと結構こうね声が熱いまま歌うと歌が上がりきらない。ちょっと歌でちょっと力を抜かないとなかなかこの音の行き来がね難しいと思うんですけど、ちょっとそこを工夫していろいろ練習してみましょう。じゃあもう一回前奏からいって聞こえてに入りましょうか。そう聞こえてくるの忘れられたあの歌、はい、音はだいたいいいですね。で難しいのは、前奏が3拍子のノリで来るんですよね。で急にブレーキかかってタンタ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 ンタタンタ123タナナンタタンタンタンでここから自分でしっかり4拍子聞こえてくるの忘れられたでここからまた3拍子歌、こうちょっとね頭を回転させていきましょう。自分でしっかり取れるようにもう一回前奏からいきますね。ここは3拍子ね。123聞こえてくるの忘れられたあの歌、今も私の胸に二人の恋が消えた今でも胸を締める歌、声少し軽くしてタバコの煙を見つめて歌った恋のロマンティックブルース、心を殺すブルース、愛しすぎた時恋が苦いブルース、じゃあちょっとここかなり急にね声の切り替わりがありますよね。こうなんとなくその声の音域によって声の向かう方向みたいなのがあるんですけど、低い方向胸のこっち側な感じですよね。斜め前っていうかで高い声いくとちょっと後ろにこう声の向かう方向を感じてください。このちょうど二重線であの人を低い声と同じ方向だとどうしても詰まっちゃうのでちょっと頭の後ろこっちめがけてあの人はいないとここのブロック歌うときはちょっと方向感じる方向を変えるとちょっと声がスッといくかと思うので、じゃあそこからいきましょうか。
1枚目の紙の右ページの2段目、2段目の一番こうお尻のとこですね。あの人はいない、前に低い声を歌ってないくていきなりなので、出やすいかと思いますけど、高い声にいきますね。じゃあ12312、あの人はいない、涙が嫌いだから私は一人で古い歌歌ってる、人は誰でもいつか去ってゆく、心を伸ばしさよならしても心はいつか変わってゆく、もう二度と恋はしたくはないわ、ラモーレロマンティコブルース、ブルースche fa morire il mio cuore。 Di notte penso a lui, io la notte quando non c'è quel blues che fa morire il mio cuore, io l'amo ogni giorno di più e dopo lui non amerò mai più。じゃあイタリア語のところちょっと練習したいんですけど、さあいきなりラモーレ、音がごめんなさい、ラモーレですね、ラモーレウン、1枚だけのこの A4 の最後の紙なんですけど、2段目のところラモーレウンって、このイタリア語で言うとレエウンっていっぱい入ってますよね、一つの音符に。こういうのってちょっと歌いにくいと思うんですけど、ラモーレウンの入れ場所はっきりは決まってないので、次のロに入る前にどっかで運を入れて処理しなくちゃいけないんですけど、ちょっとその迷いがあるようなので決めましょう。ラモーレウン、あんまりねラモーレウンって言っちゃうとで伸ばすの結構辛いので、この母音がある間にしっかり伸ばして、はできるだけ後の方にくっつけるのが処理しやすいかなと思います。ラモーレウンロマンティ、で本当はロマンティコブルース、ロマンティコブルースっていう言葉にかかってるので、そう聞こえるようにラモーレウンロマンティコブルースじゃなくてラモーレロマンティコブルースっていう感じで感じると入れやすいかなと思います。そこじゃあラモーレロマンティコブルース、特にね音符で決まってないので周りの人と多少ずれても気にしないでください。そこはあんまり周りの人がどう歌ってるか気にしすぎると歌えなくなっちゃうので、次のローが入る前に入れればいいので、じゃあもう一回そこイタリア語入るとこいきますね。12312、ラモーレロマンティコブルー、そう、今の感じでいきましょう。あとは大丈夫か。あとね感想が唯一のここだけですね、休めるのが感想があって、ディノテペンソはルイってその彼を思う、夜は彼を思うですよね。でなんか伸ばしてる間に何の単語だったか忘れちゃう感じでル
ペンソワルーになっちゃうんですね。でもちゃんとイってくっついてるのでペンソワルー、ちゃんと最後イにしましょう。あんまり強調する必要はないんですけど、軽くルイまではいかなくていいんですけど、ルイっていう単語にちゃんとなるように。じゃあ感想あと12ディノってからいきましょうか。12ディノってペンソワルイ、そうルイって早すぎるとおかしいので、今ぐらいの感じでルイ、ちょうどね振り仮名がイが最後の方に来るようにしたので、そんな感じで入れるんですけど忘れないように、伸ばすんだけど忘れないようにしてください。あとは大丈夫ですかね。もう一回じゃあイタリア語のところ行ってみましょうか。じゃあこの、半分の方の紙の1段目の一番尻尾のとこですね。12312ラモレウンロマンティコブルースブルースケファモリレイルミオクオレディノデペンソワルio l'amo anche quando non c'è quel blues che fa morire il mio cuore. Io l'amo ogni giorno di più e dopo lui non amerò mai più。ルイに似たとこで、大体皆さんちゃんとやってましたけど、ブルースもそうですよね。ずっと伸ばしててで伸ばしてる間にスを入れるの忘れちゃうとブルーになっちゃうので、ブルースまではいかないけどスっていう音をロマンティコブルースっていうのを入れてブルーって次に行きますね。じゃあちょっとイタリア語のところ皆さんだけで言ってみてもらっていいでしょうか。じゃあさっきの同じとこで、2枚目の半分の紙の 1行目の終わりから言ってみます。12312ラモレちょっとなんか自信のなさが現れてるのか、ちょっと後々後乗りになって周りを聞きながら歌ってるのかなという感じで遅くなりそうなので、どんどんこう自信持って歌ってください。あとね、やっぱり今練習したラモレ運がちょっと遅いかな、もっと早くてもいいかもしれない。すごい様子を伺ってる感じがするので、ラモレウンロマンティロっていうのに8分音符なので乗り遅れないように、ラモレウンロマンティコブルース、じ
じゃあもう一回最初から通してこの曲は終わりにしましょう。じゃあお願いします。聞こえてくるの忘れられたあの歌、今も私の胸に二人の恋が消えた今でも胸を締める歌、タバコの煙を見つめて歌った恋はロマンティックブルース、心を殺すブルース、愛しすぎた時恋が苦いブルース、あの人はいない涙が嫌いだから私は一人で古い歌歌ってる、人は誰でもいつか去ってゆく、心を残しさよならしても心はいつか変わってゆく、もう二度と恋はしたくはないわ、ラモレウンロマンティックブルース、ブルースがモリレルミオコレ、Di notte penso a lui, io l'amo di quando non c'è, quel blues che fa morire il mio cuore, io l'amo di giorno di più e dopo lui non amerò mai più。はい、ありがとうございました。じゃあこの曲は2回目ということでここで一旦終わりにしたいと思います。じゃあちょっと 2,3 分休憩取りまして後半トスティのセレナータを弾きたいと思います。はい、ではトスティのセレナータという曲をやりたいと思います。先にじゃあちょっと曲の説明をしてしまいましょうか。トスティのセレナ、トスティってトスティのセレナータ、トスティのセレナータって言うんですけど、トスティって作曲家の名前ですね。でセレナータっていっぱいいろんなセレナータがあるので、トスティのセレナータといえばこの曲ってわかるかなと思って、あれなんですけど、トスティってイタリアの作曲者で、声楽の講師の先生でもあったんですね。なので結構歌の結構メロディーの流れるような綺麗な曲をたくさん書いていらっしゃいます。でイタリアで生まれたんですけど、イギリスに行って指導したりとかいろいろ外国でも指導されていて、イタリア語、英語、フランス語などの詩に曲をつけたものがあって、でナポリ語の詩にも結構詩をつけてて、多分カンツォーネ好きな方の知ってる曲としては「可愛い口元」とか「マレキアーレ」とか、割とそのクラシックの声楽やってる人も知ってるし、カンツォーネやってる人も知ってるという作曲家かなと思います。トスティのセレナータ、じゃあちょっと一回歌ってみたいと思います。
はい、お願いします。日本語の訳が、ついてるのはいろんな楽譜、市販の楽譜に徳永さんの訳とかついてるのあったんですけど、ちょっとこう古くて歌いづらいかなと思ったので、ちょっと私自分で、日本語詞を1番つけてみました。で、大体この歌詞の意味を集約したつもりなんですけど、一応そのまま普通に訳した感じで内容を読んでみますね。トベをセレナータよ。トベってボーラですね。ボーラをセレナータ。私の愛しい女は、愛しい人はただ一人だ。そして美しい頭を委ね、シーツの中で休んでいる。月は汚れなく輝き、静けさは翼を広げ、そして薄暗い寝室のベールの後ろではランプが灯っている。トベセレナータよ。
私の愛しい人はただ一人だ。しかしまだ半分眠そうに微笑みながらシーツの中に戻っていると、こう求愛して窓辺の下で歌を歌うんですけど、なかなか外まではこう顔を出してくれないという、こう影が映って、その彼女が起きてきそうなんだけど、またベッドに戻ってしまったという歌ですね。はい、じゃあ、一回歌ってみましょう。お願いします。日本語のとこまでにしておきましょうか。ボーラって、カタカナで書くとなんだろうって感じですけども、ボーラって飛んで行けっていうイタリア語の意味なんですね。で、オセレナータ、オっていうのはホラとかさあセレナータよ飛んでいけ、自分がこう歌った歌が彼女の窓辺に届けようっていうような意味を込めて、ただねカタカナでなんとなくボーラオセレナータっていうと漢字が出ないので、飛んで行けっていうか、ボーラオセレナータ、その彼女の窓辺に飛んでいく願いを込めて、そこは歌ってください。何回か出てきますよね。ボーラオセレナータ、何回か出てきます。で、あと最後のラーってラーっていうのもなんかカタカナで書くとラララララみたいな感じのただの音に思うんですけど、イタリア語でラーってあちらの方へってラーっていう意味があるんですね。それのラーなので、その彼女の窓辺いる窓を想像してあちらの方へみたいな、そういうつもりで歌ってもらえるとちょっと曲の感じが出てくるかなと思います。ちょっとじゃあラーのとこから言ってみましょうか。ただのラーじゃなくて、歌声のラーじゃなくてあちらの方へっていう感じで、じゃあ楽譜の左ページの下から2段目、からいきましょう。1、2、3、4、そう少しこう方向感が出てきましたね。そんな感じでこう飛んで行けあちらへっていう感じで歌っていただくといいかなと思います。もう少しテンポ上げましょうか。じゃあもう一回最初日本語の部分いって、うまくいったらそのままイタリア語で続けますね。お願いします。
ますね。で2番というかメロディー同じでイタリア語なんですけど、本当はもともと楽譜だと、今ここに載ってるイタリア語が1番で、また2番が別の歌詞であるんですけど、今回ちょっとねカフェで歌うように日本語をやって1番のイタリア語を載せてます。なので、歌ってる内容は同じ感じですね。日本語で訳した内容がそのまま今度イタリア語で歌う感じなので、同じ気持ちで歌ってもらえたらと思います。もう一回じゃあその感想のタンタンタタタ感想から言ってイタリア語いきましょう。イタリア語の方までは言葉が、難しいですよね。もう一回いきましょうか。じゃあ、いきなり右側のページの2段目イタリア語いきますね。12345おセレナタラミアディレッタエソラ。じゃあ、そこのちょっと言葉を少しずついきましょう。こちら、ディレッタって前も何かで出てきました。よく出てくるんですけど、私の大事な人はソーラ一人でいます。彼女は一人ぼっちでいます。ラミアディレッタエソーラ。もう一回じゃあそこ行きましょうか。その歌詞を分かった上でボッラから1、2、3、4ボッラオセレナタラミアディレッタエソーラ。先行きます。con la bella testa abbandonata posa tra le lenzuola。じゃあここねちょっと言いにくいんですけど、言葉の意味が分かってくると少し言いやすいと思うので、con la bella testa っていうのが頭、ベッラが美しいですね。でアバンドナータってちょっと言いにくいんですけど、投げ出してとか捨ててみたいな意味があるんですけど、頭をこうやって投げ出して美しい頭を投げ出して、ポーザは休んでいる、トラ何々の間に、レレンツォーラっていうのはこうシーツですね。このベッドのシーツの間に頭を投げ出しているっていう。これ実際に見えてないんだと思うんですけど、その歌ってる人が想像ですね。彼女はその中にいる。じゃあ、そこから下のオーセレナタ続けますね。じゃあコンラベッラからいきます。2段目のちょうど尻尾のところ、1、
123E con la bella testa abbandonata posa tra le lenzuola, oh serenata vola, oh serenata vola, splende pura la luna, là nel silenzio stende。じゃあそこの行いきますね。スプレンデは輝くで、プーラは澄み切った純粋な、ラルーナ、ルーナは月ですね。で月ってイタリアのナポリの歌とかイタリア語の歌にすごくよく出てくるんですけど、こうイタリア人のイメージとして月が出てる日ってこう女性がね割と恋に落ちやすいってそういうふうに信じられているそうです。でラーレは翼、ラーレいるシレンツィオは静けさ、ステンでは広げる、その静けさの、翼が静けさが翼を広げている。でその先もちょっと細かいのでいきますと「E dietro i veli della alcova bruna」dietro i veli、そのベッドがこうベールに隠されているんですよね。でそのベーリってベールなんですけど、ディエトロはその後ろでそのベールのに隠されて、デッラルコーバってこうちょっとこう壁のくぼみにベッドが入ってて、アルコーバ、ブルーナは少しこう暗くなったで、ディエトロイベーレデッラルコーバブルーナ、その彼女のベッドがある位置ですね。そこにランパダって、似てるんですけど、ランプ、明かり、ランパダサッチェンではこう火が点火される、ランプが灯される。でそこでその歌ってる人、男の人の想像が働くんですよね。彼女がこういうふうに動いてて起きてきてみたいな。じゃあそこ行きましょうか。ディエトロイベリデッラルから123ディエトロイベリデッラルコーバブルーナラランパダサッチェンデ。でここからはさっき出てきたプーララルーナスプレンデ、ちょっと語順が変わるんですけど、澄み切ったラルーナ、月はスプレンデ、輝く。であと新しい言葉は出てこないですね。プーララルーナから123、はい。プーララルーナスプレンデ、プーララルーナスプレンデ、vola serenata, vola serenata,じゃあもう一回、じゃあもう少しテンポ上げてイタリア語のところ行ってみましょうか。じゃあ感想からお願いします。
イタリア語だいぶハマってきたので、最後じゃあお立ちになってください。ラスト日本語とイタリア語で立って歌いましょう。ではじゃあもう最初から日本語言ってイタリア語で最後までいきます。はい、ありがとうございました。